皆さんこんばんは、ムーブセマです。さあ今回はこちらのゲームをやっていきましょう。スリットマウスティッド、口裂け女って呼ぶんかな多分、というね、まあこちら口裂け女のホラーゲームをやっていきたいと思います。まあ皆さんね、口裂け女っていうこの名前は一回は聞いたことあるんじゃないですかね。こう小学校の頃とかね、まあ、僕なんかはあの学校の階段と呼ばれるなんか漫画がみたいなやつで、なんかよくね、口裂け女というのが出てきたんでね。まあ今回はね、おそらくそういった口裂け女と呼ばれる妖怪から逃げるというゲームになるんじゃないでしょうか。ではやっていきましょう。初めから。すっげえいきなり、文字多い。文字多いな。日本で有名な作家の雪田和之が彼の屋敷の地下で遺体で発見され、彼の身近な人たちは彼が狂いそうになり、日本の都市伝説に夢中になっていると言って、彼は新しい本のインスピレーションを得るためにそれらを研究したが、彼はこれらの神話を読むのをやめられなかった。彼は気が狂いかけていた。彼は何度も彼女が彼を捕まえると言った。警察は有名な作家が遺体で発見され、耳から耳へ口が開いていたらしい。狂ったメモが彼の家の中にある事件は自殺事件だとレッテルを貼られた。多くの人が悪魔だと思っていた。雪田和之を殺した口づけ女は、都市伝説との不思議な類似性に気づかなかった。不思議なことに、あの屋敷は今では芸術品とみなされている。なぜなら、あの屋敷は偉大な作家が一度狂ってしまうと、何が起こっていたかを示しているからだ。IT は、未完成の本と、不気味な妙でいっぱいで、屋敷には秘密の部屋があるという人もいる。彼の家族はその日が来るまで、ファンが侵入しないように民間警備会社によって保護され、雪田和之の作品の一部を盗む可能性がある。ということで、みんな思ってることは一緒やと思う。どういう日本語？そうなんですね。これまあ海外のゲームなんで多分直訳してるんだよね。直訳してる関係でめちゃくちゃな日本語になってる。まあ、多分ですけど、まあ、要はこの日本で有名な作家で雪田和之さんがいっていう人がいて、でその人がある日、自宅の屋敷の地下で亡くなっていたと。でその遺体を見てみると、耳から耳へと口が開いて殺されていた。で、ただその人は最近ちょっと気がおかしくなっていて、周りの人もちょっとその人と距離を置いていたと。まあその彼は何度もこう彼女が俺を殺しに来るみたいな、そういうことを言っていたのかな、おそらく。ただその今、雪田和之さんが亡くなった屋敷っていうのは、まあちょっと有名な場所になってて、雪田和之さんの作品とかも家の中にあるから、ファンの人とかが侵入しないように今は保護されて、民間警備会社っていうところにまあ管理されてるっていう話なのかな。なんで要約せなあかんねん。さあ行きましょう。多分そういう話ですね。ボス秋代、今夜は和樹屋敷で働く番。わけわからんこと言うな。秋代誰？秋代俺かな。和樹屋敷って何？あ、俺ちゃうやんけ。なんだって？社長、私が迷信的だということを知っているじゃないですか。私をそこで、もうどういうこと？どういうこと？迷信的？ようわからんけど働かせるな。秋代は子供のように振る舞うのはやめろ。どうせそこに一人じゃないよ。ダブルシフトで。もうわけわからん。わけわからん。どういうこと？セイジはあなたと一緒に夜勤をしています。誰？なんかいっぱい。秋代とセイジと何？時代やったっけ？今夜私が他のところに行くのを望まないのは確かですか？秋代。多分俺が秋代かな。私たちは毎晩大きな屋敷に座って不平を言うのをやめて仕事をするために大金をもらっている。ああ。そして何も触れないようにしてください。売られるまで。私たちはその場所をそのままにしておくように指示されています。最近、ナットジョブ何？ナットジョブの散らかった家は芸術を見なさいって、ナットジョブがわかんないけど何？和幸のこと？さっきの有名な日本の芸術家と呼ばれている。それのこと？さあ、今向かっています。急に向かったやん。向かってんのかい、結局。事実、このゲームでは合計400巻の、なんて、400巻のなんかあるって言ったな、今。え？ボイスあんのかい？みたいなもんじゃないか？タスクリストを確認してみるか。おお。え？ボイスあんだ。勝手に住んでるよ。なになに？映像はめちゃくちゃ綺麗だね。なんだ、私がボスに言われて、こん中行ってこいみたいなの言われてるね。潜入しろみたいな話か、俺は。もしかしたら。いや、悪い。なんか、強盗みたいな感じなのかな。ちょ、わからんけど。あー、動けますね。おっ。ああ、戸田秋代だよね。今夜一緒に仕事をする
坂東誠二だ。坂東英二みたいなやつ来た。地下でタスクリストに取り掛かってるぞ。やっぱ俺が時をね、俺が戸田昭夫って言うんだ。で、今夜一緒に仕事をする坂東英二、いや坂東誠二さんね、が、一緒に仕事をするやつと。で、そいつはもう地下でタスクリストを取り掛か、タスクリストってなんだ、仕事ってことかな。いや誠二、今夜も一緒に仕事できてよかったよ。よかったよ。今からチェックリストに戻るぞ。おう、戻るぞ。なんでこんな片言なの。この場所の噂聞いたことあるか。高田さんのメモを見ると何もかもが不気味だぞ。高田、あ、うん、高田さん、あ、ちゃうわ、ここの死んだ人高田さんって言うんだ。俺なんて言った。ここの人だね、高田さんは。昔亡くなった日本の有名な方だね。聞いたことはあるけど怖いもんだから考えないようにしてる。まあここで意味深に亡くなったというね。妖怪とか幽霊とかそんなものは実在しないから。あー、坂東誠二さん死にます。大丈夫だよ。パニックになったりはしないから。恐怖に対処する方法を知ってるんだ。なるほどね。まあ確かに口裂け女ってあの対処法があるって。なんか口裂け女ってこう道をね、こうマスクして歩いてて、私綺麗って言ってきて、いや綺麗じゃないですって言ったら、なんやねんって言って殺されると。だからその場合は綺麗ですよって言って、でこれでもって言ってマスクを取って、こう口が裂けてるんやけど、そこでも綺麗ですって言えば、こう口裂け女は恥ずかしがって逃げてくっていうのが一説にあるよね。とかなんかポマードっていうやつやったかな。ポマードなんか3回唱えれば逃げてくよみたいな、そんなんがあったよね昔。ん、何するんだ。何するんだ。歌うんだ。おお、陽気だ。歌うんやね。くだらね。ああ、くだらねえな。歌うと、タスクリスト、すべてのウィンドウがロックされていること。はいや、ちょ、説明はいやいねん。とりあえず進んで、合気道ですね。何ですか？丸にはオンスですか？誰ですか？とりあえず走ったりはできないみたいですね。暗いですね、非常に。非常に暗いですが。会話するにはいい。ん？対話しちゃうやんけ。めっちゃドア開けるやんけ。めっちゃドア開ける動作やんけ。とりあえず進んでいきましょう。すごいなんか和な感じだね。まあ日本の有名なって言ってたからね、まあ日本のこういう 和な感じなんでしょうね、おそらく。で地下で亡くなってたって言ってたから、おそらく地下を目指さなきゃいけないんじゃないかって思ってるんですけどね。何ですかこの豆腐みたいなやつは。何ですかこれは。これは分かんないですね。謎のボックスね。で赤いベッド、あー、枕が2つありますね。なんやこれ、なんやこれ、なんか分からんけど、めちゃめちゃ体内に釘みたいな刺さった人形ですね。このまま行きましょう。走りたいけど走れないね。こっちは？おお、怪しいね。いかにもって感じの。地下室のドアだ。聖司はそこにいる。行こうや。行けない。鍵がいるのか。鍵がいるっぽい。おお、なかなか広そうですね。まあ俺の予想では坂東誠二さんはね、ゆで卵が好きなんじゃないでしょうかね。おそらく。おそらくですけどね。鍵がかかってるぞ。あれ？そんなん言うんだ。じゃあさっきんと関わってないのか。鍵がいる。暗いですね。おお、オッケーオッケー。さあ。何ですかこいつは。すごい耳を押さえてるよ。聞かざるかな？あ、すげえメモしてるね。これが最初のとこで言ってたメモがすごい落ちていたって言ってたやつだね、多分。おお、高田さんだね。高田さんのメモだね、これはおそらく。チェスとかも好きだったんだね。チェスとか置いてあったりとか。ここら辺は何もない。お、鍵がかかってるぞ。なんか僕夏の僕くんみたいな喋り方すんな、こいつ。あれみたいな。お、これ読めるんじゃないか。あるところに街中の誰もが物にしたいと考えるほどの絶世の美女が暮らしていました。その美しさは日本中に知れ渡り、注目されることを彼女も楽しんでいました。しかし彼女には武将である夫がいたのです。それもとても嫉妬深い。夫が町を出ると彼女は他の男衆に近づきます。そしてこう尋ねるのです。ねえ、私綺麗？帰ってくる答えはいつも同じ。もちろん君は最高に美しいよ。
ある日、いつもより早く帰宅した武将は、自分の美しい妻が他の男と口づけをしているところを目にします。やばいね。嫉妬深いからやばいよ。その不覚を罰するために武将は彼女の口に刀を当て耳までざくりと切り裂いたのです。口裂け女誕生ですね、これは。うん、なるほど。まあこういうことを多分調べてたんだろうね、ここの甲田さんは。なるほどね。まあもともとめちゃめちゃ綺麗だったんだね、口裂け女というものは。だからまあこう口を裂かれた後も私綺麗と確認していると、そういうことなんでしょうね。まあここは何もないんで2階に行ってみますか。とりあえずね、とりあえず2階に行って、口裂け女、君の話には心を動かされたよ。まるでギリシャのメデューサのようだ。君は誤解されている。私の物語も本も君の話にはかなわない。まあ認めてると、この話を。いや相当ちょっと溺愛してんのか。鍵がかかってるぞ。変な愛し方をしてる。お、鍵のかかったドアがあるけど、これ普通のことなのか。開けるべきか。開けるべきかな。これ誰に聞いてた。お、坂東選手生きてた。あの場所をそのまま保存することだ。保存する。チェックリストを見て侵入者がいないかどうか確認する。だからドアを開けたり、最古なやつがデザインしたものに触れちゃいかんぞ。チェックリストを見て侵入者がいないか。どういうこと？おお、どういうことや。デザインはようわからんな。知らないのか。知らんぞ。噂だと、あの家は最古なやつが自分でデザインしたもので、秘密の部屋や罠がたくさんあるらしいんだ。あ、なるほどね。まあ、そんなことは信じてないがな。信じてないんかい。一応気をつけておけ。秘密の部屋な罠がたくさんある。何それ、ホームアローンの家みたいやん。ホームアローンの家やね。これそのうちなんかラジコンとか走ってくるんじゃん。これは何ですか。健康的なものでいっぱいの注射器。そんな直訳なんの。薬が入ったとかじゃないんだ。健康的なものが入ったかなんだ。すごいね。これはおチョコ。ん？なんか書いてあるとかじゃないね。うん、これは持っていけないと。とりあえずこっち行きますか。開いたんでね。さあ、行ける場所がなかなか限られているが、なんか柵を越えれば2階に行けそう。これも鍵がないね。これも鍵がない。あ、俺だね。俺が映ってるね。名前忘れたけど、もう主人公の。この辺は何もないですね。さあ、刀とかあるね。まあすげえやっぱ金持ちそうな家だよね、見た感じ。この和風な感じのお金持ってんだろうなっていう。その後ここしか行けるとこないよ。これは馬だね。なんだこれは。ラルフローレンか。ラルフローレンのモデルか。これは謎の花瓶。中に何か入ってるとか。何もないですね。この辺も何もない。これはなんかめっちゃ荒れてるな。やっぱりやっぱめっちゃ荒れてるね。何こいつ、火星人みたいやんか。鼻ないよ。鼻ないね。赤ピクミンかな。いやでも口あるから青ピクミンか。でも鼻よく見たらあるな。何ピクミンこれ。ようわからんけど、この辺、おお、カーネル・サンダースみたいな石像とかあるね。なんだこいつは。お、ここは窓。チェック完了。窓チェック完了。何、俺ミッションみたいなのがあんのか。ちょ待って、それが全然見れないんだけど。なんかわからんけど、まあいいか。あー、これは高そうですね。何でも鑑定団とか出したら割といきそうなんじゃないか。これいい、いい壺ですね。いい壺ですね。はい、いい壺ですが、なんもないね。あー、一個一個見れんだ、意外と。こうやってこうやって確認することも大事ですからね。お、なんかあるよ。なんか取った。なんだ、なんか取ったけど、これはただあれかな、要素かな、コンプリート要素みたいな感じかな、もしかしたら。さあ、不思議な絵ですね、これも。唾がえらい長いけど、唾がえらい長いですね。この辺は？ここも何もなさそうやな。お？ここから下が見えたりとかしますけども。特にといった感じですね。おっと、もう行ける場所がなくなっちゃったけど。どういうことだい？テレビもつけれない別に。これ窓ですね。窓チェック完了。チェック完了。2個目の窓チェック完了。なんだこいつは、なんで窓ばっか調べてんだ。窓業者か。
か逃げるルート、やっぱこう俺は結構金属泥棒やと思ってんだけどね。開けられないな。タスクはもう終わったか。こっちはこっちで行動してるが、照明が落ちてて大変なんだ。照明が落ちてんのか。ああ、ほとんど終わったぞ。お、窓は2個確認したぞ。なんもないんかい。ここも窓見れる？見れないね。おお、え？急にライトつけたやん。え？あ、つけれました。F でつけれましたわ。シフトでちょっと走れるみたいですね、多少は。で、アイテムは一応これで確認できますね。懐中電灯と、ウォーキートーキー、ウォーキートーキーと、注射。で、これは、説明だけだね。これは俺が拾ったメモだね。が見れますと。まあ、そんだけか。とりあえず、やっぱなんか、もうちょい探さんとダメだね。絵があったりとか、草木があったりとか。ああ。この窓は大丈夫だな。来ましたね、窓。やっぱ窓をなんか調べてるね。この窓は大丈夫。何を調べてるんやろ、こいつは。どういうことなんでしょうか。お、なんか見れるの。開けられないな。開けられへんのかい。ってことは、向こうの窓も見ないとダメだね。多分この窓を全部見りゃなんとか進むんじゃないかと。窓に戻りましょう。さあ窓に来たんで、多分これを見りゃいいのかな。この窓も大丈夫だな。これも大丈夫。これで4つ見たね。とこれもかな。ここも確認。窓チェック完了。窓チェック完了。オッケー。さあこれで、ん、これなんだ、なんか怪しいな。これまた彼女に出会った。夢の中だったがとてもリアルに感じた。彼女に出会った、口先女の話かな。まあそうだろうね、この感じは。口先女にまた出会ったと。また出会った。一回現実で出会ってんのか。ちょっと嫌な雰囲気が漂ってるが、ここは一応閉めれたりはする。おーおっと、びっくりした。嫌な静かさだね。さて窓は全部見たって言ってるが、これ以上、すべてのウィンドウがロックされていることを確認してください。チェーンがロックされていることを確認してください。チェーンがロックされている。書いてありましたね、今チェックリストにね。パッと見たけど、チェーンがロックされている。チェーンがロックされている？鍵がかかってるぞ。こういうとこを見てけってことかな？さあ、あとは？こっち側も一応見たよね。あ、でもこっちはロック開けれないなってやつは見てないな。これで見れるかな。来た。チェーンチェック。OK。チェーンチェック済み。OK。これで全部だね、多分。F キーを押して懐中電灯を取り付ける。え？今頃？あ、これはなんだ？あ、これのことか。これを使えへんのかい。あー、ダメだね。鍵がいるんだ。え？鍵探せってこと？鍵、おっと、なんだ？おー、急に来たね。風が吹いてますね。なんでしょうか、行ってみていいのか。いざなわれている感じがするが、なんかいるくない？あそこ細いやついるな。これ行っていいんかな。いや、明らかにいるよね。枝みたいなのが。こんばんは。さあ寄ってみましょう。誰だ誰だ、誰なんだ。さあプルプルしていますがね。ストレンジウーマン、奇妙な女か。あなたは私が誰であるか知っていると思います。なんだって。いや知らんよ、俺はじめまして。何をですか。綺麗ですか。綺麗ですか。あ、これ来ましたね、イエスノーが。これは口先女なのでイエスと行きたいところですが、一回ノーと言ってみましょう。起きろ、おい。あれ普通に死んだ。もしもし、聞こえるか。聞こえますかになってるけどね、字幕は。いるか、起きろ。
あ、え？おい、どうしたんだよ。なんで返事しないんだ。生きてるやん。見たんだ。女を見たんだ。おお、生きてる。質問してきたんだ。お、質問してきた。何を言ってるんだ。停電があって発電機の調子がさらに悪くなったみたいで電気がつかないんだよ。すっげえ直訳。全部言うやん。停電があって電気がつかないでいいのに、この発電機の調子がさらに悪くなったみたいでがいらんねんな。お前は分かってないんだ。俺はあの女を見たし話したんだ。喋ったね。口裂け女だ。おお、そこまで分かるんだ。侵入者の可能性があるからこっちに来て発電機を直すのを手伝ってくれ。その女のことは後回しだ。後回しでええの。ああ、びくしょ。何シャバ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 って言ったけど、え、普通に生きてたね。でもいい家にしたけど、そこはなんとか。さあ、じゃあこれから出てくるということでしょうか。気をつけていきましょう。風が吹いてるね。やっぱ窓が開いたのかな。とりあえずじゃあ下に行きましょうか。坂東英二さんの方にね、坂東誠二さんの方にね、行きたいと思いますね。ゆで卵やないか言うてますけども、さあ行きましょう。なあ誠二、地下室のドアの鍵かかってるから開けてくれないか。もうここ閉まってんだよね、ずっと。うわ、すぐやられてるこいつ。もしもし。もうええて、早いて。聞こえるか。聞こえますか。鍵がかかってるぞ。うわ、これ鍵探さなあかんやん。うっ、びっくりした。あ、びっくりした。なんやねん、びっくりした。なに、なんですかこれ。なんですかこれ。誰ですかこんなことしたのは。誰ですか。これ赤いですよ。なんか動いてない。これだけプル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 動いてない。これなんで動いてんのこれ。わかんないけど、ちょっとびっくりしたわ。普通にびっくりしたわ。こっちはちょ、なんもないんかい。さあ、こっから鍵を探さないかんみたいですけどね。ちょっと嫌ですね。なんかあれだけ黒いですね。あれは何ですか。黒ビニールですか。カラスに狙われるからですかこれは。違いますね。さあ、青赤と。ただ何も調べることはできないんですよね、これ。何も見れない。見れないね。ここは？あ、うん？じゃあこれはもっと開けれなかった場所だな。お、開けれるようになったね。ここは？開きますね。開かなかった場所が、おお。さあ、非常に暗くて嫌ですよ、これ。何ですか？閉まりましたよ、勝手に。閉まりましたね。まあ、気にせず行きましょう。これ何でしょうか？木箱。あ、の前に、これ、紙読みを。殺人事件が家族の家で発生し、ある家族が他の家族によって殺害されたが、その家族は父、母、息子、娘の4人家族だった。ある家族が殺人を目撃し、別の家族が殺人犯を助けた。ん？どういうこと？家族ぐるみで殺害が行われたってこと？ある一家がある一家を全員殺したみたいな話か。ファクト。殺人事件を目撃した家族と殺人犯を助けた家族は性別が違う。殺人事件を目撃した家族と殺人犯を助けた家族、4つの家族出てる今。殺人した家族、殺人された家族、目撃した家族、殺人犯助けた家族の4家族がいるってことか。どういうことだ。家族の中で一番年上の人と目撃者は同じ性別ではない。あー、覚えれへん。家族の末っ子と被害者は同じ性別ではない。家族って何？殺人犯を助けた家族は被害者より年上だ。父は最年長の家族だ。末っ子の家族は殺人犯ではない。殺人犯はどの家族ですか？あー、どの人？ん？あ、わかったわかった。これで4人のうち誰かが、殺されて、誰かが、殺して、誰かがそれを目撃して、誰かが助けたんだ。了解した了解した。一回考えよう。ちゃんと考えるわ。被害者娘ってした場合に息子は何になるんや。助けた家族は、あ、やっぱおかしいから。分かった分かりました。解説しますね。この状況ね、父、母、息子、娘がいて、この情報としてすぐ分かるのが父親最年長っていう情報を、一番年上の人と目撃者は同じ性別ではないってことなんで、目撃者は女性、かつ目撃した家族と、
殺人犯を助けた家族は違うんで、助けた人は、男、この時点で父親最年長、目撃者女性、助けた人男っていうのが分かります。でこの辺の末っ子の情報が出てるんですけど、末っ子は明記されてないんですが、末っ子を息子とした場合、被害者は女性になります。なんで被害者と目撃者が女性、殺した人、助けた人が男性ってなるんやけど、ここで被害者を、母親としますね。じゃあ女性の中の母親とした場合に、被害者より年上ってことは、母親より年上はもう父しかいないんで、父親ってことになります、助けた人がね。ってなると殺人犯が息子になるんで、でも息子は末っ子と仮定してるんで、ここで殺人犯ではないって言ってるんで、その線はないってことは、じゃあ、娘が被害者の場合は、助けた家族は被害者より年上って言ってるので、殺人犯を助けた人は、助けた人は男性なんで、この時点で父親が助けた人、被害者が娘になって、目撃した人が、助けた人が今お父さんやから、目撃した家族はお母さんに確定で、また息子がこれ犯人になっちゃうけど、これ犯人ではないってことは、この時点で息子が末っ子っていう線はなくなる。つまり末っ子は娘ということがここでわかる。ってことは末っ子を娘って当てはめると、被害者は同じ性別じゃないか、被害者は男性ってことは、ここで、被害者を例えば父親ってした場合に、殺人犯を助けた家族は被害者より年上、この時点で助けた人は、母親っていうのはないんで、ここでの言う被害者は絶対に息子になりますね。意味わかりますか？普通に説明してる。なんでまあ被害者は息子になります。で被害者が息子ってことは、今目撃した人と、殺人犯が女性で、助けた人と被害者が男性って決まってるんで、被害者が、息子で、もう助けたのは確定で、父親で、目撃した人は、この時点で末っ子の犯人はありえないんで、末っ子が犯人はないってことは、目撃した人が娘で、母親が殺したって確定ですね。というわけで母親です。よし、 OK。 多分そうやと思う。これ完璧にやってると思う。この説しか考えられへんもん。っていうことなんで、意味わかりました？普通にめっちゃ真剣に解いたけど、これ多分ね、間違いないと思う。で多分ここで選べるっぽいから、これですね。これ母親なんで、これでいけ。なんだ、あ、来た、開いたね、解除されたね。実績天才っていうのが出ましたね。俺にしか見えてないと思うけど、オッケー、これでん来た、来ました、鍵ですね。オッケー、これで取れたわ、ようやくや。長かった、レイトン教授ぐらい推理した、ほんまに。まああれはもう可能性を消していくしかないね。めっちゃ大変やった。めっちゃ大変やった。正直。OK。これで、鍵ですね。これを。ん？これはなんか違うか。これおしゃいんかな。OK、来ました。来たね。坂東誠二さんが倒れたこの地下にようやく。さあ、まがまがしい雰囲気ですけども。なんでしょうか。こっち側行っていいんだよね。なんだ。ああ聞こえるかって、俺だね。うおー、ざわざわ言ってる。坂東さん、坂東さん、坂東さん、大丈夫か。ここは何でしょうかね。おお、びっくりした。さあ、ドアが多いな。誠司、俺はここにいるぞ。ここに、私は今でも思い続けているよ、青山です。お、生きてるやん。ロックされて出られなくなったか。電話出ろや。奇妙なことが起こってるな。無線機も機能しないし、機能せんかったんか。なんか喋ってんな。俺に喋ってんのかそれ。だって言ったじゃないか、悪いが俺はもうここにはいられない。もう出るぞ、俺はもう。よだ、助けてください。なんで敬語なの。僕もここを出なきゃいけないんです。ああ出れへんからな。分かった、そやな、ここはまあ助けるしかない。さすがに置いて逃げるようなことはできん。でもこれが閉まっちゃってんだよね、きっと。やっぱこっち
ち側何？これなんか回り道したけどさ、こっちでも良かったんだよねきっと。こっちでも別に、あ、だよね。ってことは行き道としてはこの右だけですね。このなんか、これあれか、非常用発電機やねこれね。開けられないの。お、開かへんのか。あれ？あれ？行き場所ねえぞ。あ、ここにもあったわ。ここっぽいね。さあ何ですか？ここは？なんか書いてあるね。上の階に頭の後ろ。上の階に頭の後ろ。何？頭の後ろって。上の階に行けって言ってるね。戻れということかいな。そういうことか。とりあえずじゃあ戻りますか。上の階に頭の後ろ。頭の後ろとは、なんか頭ってあったっけ。頭を探しますか。頭の後ろ、頭の後ろってもう後頭部やけどね。後頭部になんか貼ってあるみたいな俺の。あれ、この子じゃない？頭の後ろ触ってるよ、この子。この子怪しくない？気のせい？結構来たと思ったんだけどな。気のせいか。頭の後ろ、頭の後ろ、頭の、この辺は元からだね。ん？音聞こえるな、なんか。あ、なんだ？こっち側やな。こっち側から落としたね、今。怖っ。怖っ。なんやねん。なんやねん。え？顔はあるよね。何が今ドヒドヒ言ったんや。これ関係ないもんね。頭。この人も頭はあるよね。絵の後ろとか、こいつが今ドヒドヒ言ったんか。何がドヒドヒ言った。これも顔っぽいわ。顔っぽいよね。これは持ってけないもんね。あ、一応馬の頭とか、馬の頭の後ろとか。違うな。違いますね。この辺に頭は。あ、これは？え、これ、なになに、謎の隠し扉みたいなの見つけたよ。これ何？え、なんか合ってんのかこれ。合ってんのかわからんけどゲットした。びっくりした。びっくりした。一瞬で取り、何や、無線を直したぞ。お、歩いてるのが聞こえるが、鍵を探してるのか。お、鍵探してますね今。何を言ってるんだ。俺は2階にいて今鍵を取ったところだぞ。あれ、お、また誰かが聞こえるぞ。地下を歩く音だ。地下を歩く音。こっちに来て助けてくれ。劇的にヤバいやんか。劇的にヤバい状況じゃない。とりあえず下行ってみましょう。じゃあ早く来てくれって言ってたしね。 OK、 走ると騒音が大きくなりって書いてあったな今。あんまり走らん方がいいのか。さあこれはどうでしょうか。直線を行ってみましょうね。なんか来ましたよ。え、こいつ普通にいんの。いた。いった。え、なになになに。私は彼女を見えてノーと言った。私は死ぬと言った。私はイエスノーと言った。何が。急すぎて全然、なんならのチラ見の方がびっくりしてんけど。彼女はここにいる。これは夢なんかじゃない。ささやき声、足音が聞こえる。こっちに来るぞ。なんて答えればいいんだ。はい、それともいいえ。これは口先女のあれですね。
いるやん。坂東さんが嫌だ、いいえって言っちゃったんだ。そういうことな。おい、大丈夫か？答えたんだ。答えたんや。おい、嫌な予感するな。何？やばい、来てるよ。坂東さん？坂東さん、足ツヤツヤのやつ来てる。おい、そんな声出したらバレる。うわめっちゃ力強い、あいつどうしよう。うわ、サクサク言ってる。サクサクパンダや。なんてなんか言うてた。あー、完全にケチャップや、坂東さん。まあもう坂東さん死ぬ気しかしてなかったけど、坂東さん、お前の借りは俺が取ると思う、きっと。確信はないけど。